まあ、行ってる人は行ってるんだけどね、あの沖縄のシーズンなんかもちろん逆に向こうに住んでるわけだから、はい、そうですね、若者の方が結構ね、うん、増えましたよね、この基地問題でね、あのそれで今日はね、うん、やっぱり本当に最新で山内先生の方が高江森が泣いている2を、うん、まあ、上映、うんうん、主催されるということですけれども、まあ、辺野古もやったんですけど、やっぱりドキュメンタリーというか、これ高江の 今現在もいろいろなんか揉み合ってるでしょう、うん、ああいうものを、知っていただくにはこの、監督の影山さんと藤本監督のこれが一番、とにかくひたすら撮り続けてるので、まあ、嘘はないわけですよね、作品ではないから、これドキュメンタリーだから、それを、まあ、できるだけ東京で、もちろんポレポレでもやるわけですけど、まあ、やっぱ若者にも来てもらいたいけど、どうでしょうかね、今日来るかどうか分からないんだけど、ぜひね、はい、期待を寄せたいと思いますね。はい、まあ、まずは山内先生からのご紹介というのが、やはり動機としては大きかったです。それからやはり沖縄というものが歴史的に日本とそれからアメリカにずっと翻弄されてきたという歴史がありますので、やっぱりその中で起きたナショナリズムというのに今大変関心を持っております。なので今回の映画にも興味を持っているということです。今やっぱり一番沖縄のことで、気になることとかこういうのを伝えたいとか先生の方から終わりでしたら、はい、非常に気になっていることというのは、今私政治学なんですけども、政治学の研究を見ておりますと、1972年の沖縄返還前後あるいはそれ以降ですねから現在のあたりはかなり研究がされているようなんですけれども、問題の米軍統治下である1945年から72年の間、まあ、例えば屋良朝廟がどういうその、社会運動を行ってきたかとか、まあ、対立する新川明についてはですね、早稲田の先生が、まあ、博士論文それから書籍で明らかにしているんですけれども、やはり屋良朝廟の研究というのはまだまだ、それから、まあ、それ以外でも沖縄返還交渉でどういった、まあ、密約なんなりが行われたかというのはですね、米側の資料では明らかになっても、日本側の資料では民主党政権下ではですね、多少は佐藤政権とかは出てきて、まあ、あと田中政権とかですね、そういうのは明らかにされてますけれども、本当の米軍統治下、日本側がですね、まあ、さっき2008年に琉球新報が屋良朝廟の選挙についてもですね、アメリカ側と介入したという報道が、まあ、されてたことはありましたけれども、具体的にどういう、まあ、裏工作があったかとかいうのはアメリカ側の資料から初めて分かることっていうのがまだまだ多いことがあります。で、まあ、情報もあまり公開されてなかったりとか、なので やはりその沖縄がやはり今こういうナショナリズムに置かれるっていうのは、やはり米軍統治下のことを研究するっていうのは非常に今意義があると思われるので、やはりそういった研究っていうのはですね、これからもどんどん、まだまあ、手をつけたばかりというのが見てると多いので、そういうのはやる意義というのは非常に大きいかなと。政府にはやっぱり届いてない、なので当然大メディアもあまり伝えてない。なんで今沖縄が、まあ、ある意味その、まあ、不平等な、まあ、言えば不公平感がある、それから不満があるかっていうのが、正確になぜそうなってしまったのかっていうのがやはり分かってないですね、関東の方に。で、関東でも研究者が非常に少ないです。ですからやはりそこは非常に課題かなというふうには思います。あまり関東の方ではですね、そもそも報道があまりないということで、関心がまだまだ薄いかなという印象は持っています。現に高江でどんな反対運動があったかと、
まあ、先にその 大阪府警 の、まあ、あの機動隊員が同人発言したとか、そこの部分だけは報道されますけども、じゃあなんでそういう言葉が出てきたかとか、何があったかっていう、そのバックグラウンドについては一切あの本土のメディアは報道してませんので、実際ファクトが全体像がつかめないのが実態なんですよね。なのでまだ関心薄いんじゃないかなというのはあります。問題を解決するとかいうには、そもそも日本がですね、あのまず主権国家として機能してるかどうかってことです。つまり日本自身があの自己決定権をちゃんと有してるかどうかっていうのがあるんですね。でそれはどういうことかというと、つまりは日本人の中でもあのよく言われる話としては、アメリカの51番目の州だというのを、まあ、そういう親米派の人たちはよくそういう話をしたりすることはありますけれども、日本っていう国家は日本人の手に、手でまずあの運営されないとですね、日本はアメリカではないわけなんで、やはりそういう姿勢というのが、保守政治家、保守の人っていうのは本来は自分の国益を守るっていうことが本来大前提なはずなのに、本当の保守政治家がですね、アメリカに、そのかつてあの浜子さんも言ってましたが、アメリカにへりくだることは当然だということをその是としてる、当たり前のように言ってるっていうのは、本当に保守政治家の矜持なのかなというのがあるんで、やはりその保守政治家っていうものをやっぱり意識を変えていく必要はまずあるかとは思います。まあ、こうすれば良くなるっていうのは、まあやはり外交っていうのはやはりあの勝てば官軍っていう要素が大きいんですよね。やはり大きいことは、日本は先の大戦で負けたわけなので、基本的にそのアメリカに対して物を言うっていうのが、やはりあの機密情報とかこう見てましても、ウィキリークスとかでも言えない、やはり構造が出来上がっているというのがございます。なのでやはりそこは市民がですね、やはり戦後の歴史をもう一度しっかりと事実を勉強して声を上げていくべきではないでしょうか。まずはやはり研究者がですね、そこは正確な情報を、アメリカでも公開されているものもありますから、発掘をして研究を進めていくべきだとは思います。ドキュメンタリー映画、高い森が鳴いている2のですね、監督の藤井元幸久です。最初のですね、第1部の方は、今年の7月10日のですね、参議院選挙の時からですね、描き始めたものです。でこの、高い森が鳴いている2はですね、その工事が始まってからの高い、それからヘリパッド建設の様子を、描いたものです。今マスコミはですね、沖縄の、新聞社も含めて、大手マスコミの記者は誰も森の中に入りません。森の中に入るのは、県民と、それから、僕たちのようなインディペンデントの、メディアだけです。やはりその中に入らなければわからないし、そもそもですね、刑事特別法というのはアメリカ軍を守るための法律ですよね。それと、国民の、表現の自由やですね、それから知る権利、それから報道の自由、どちらが優先されなければならないか、このようにですね、もう本当に、世界自然遺産にすべきいいですね、森を、このような形で破壊していっていいのか、そのことを伝えることの方がですね、刑事特別法のよりもやはり優先するのではないかというふうに思って、私たちも撮影を続け、映画にまとめました。ぜひ高い森が鳴いている2、米軍北部訓練場の中の物語です。ゆっくりご覧になってください。それではこれから上映いたします。映像もありがとうございました。高い森が鳴いている2でした。
今あの沖縄は、復帰後ですね、最大の、弾圧に、襲われています。安倍政権の、弾圧ですね。であの、ひろじさんは、10月17日に、逮捕されてですね、もうすぐ2ヶ月になろうとしています。であの最初の容疑はですね、皆さん、見ていただいたように森の中もう鉄条網だらけです。でしかもあのカミソリ鉄条網というですね、ちょっと触れたらもう取れなくてですね、必ず怪我をするという鉄条網です。それがですね、あの、こう、砂利置き場に近づく森の中にあってですね、まあ、それで道を塞いでいるところを、2本でパチパチと切ったという容疑で最初逮捕されました。でその後ですね、それがもう数日でその容疑がですね、終わるんですけども、その数日後にですね、別の、容疑でですね、これはあの8月25日の事件でですね、あの、そのひろじさんたちが拠点にしていたあのテントにですね、 N1 裏というところのテントですけれども、防衛局の職員やですね、機動隊がなだれ込んでくるんですね。で、まあ、そこで、もみ合いになってですね、そこでですね、防衛局の職員が、怪我をしたというふうに自ら訴えて、で、まあ、その件でですね、何人も、6人ですね、逮捕されていくことになります。もうほとんどもう、でそれどういうどんなふうに怪我したのって言ったらですね、肩を持って揺さぶった、それでですね、あの2週間怪我をしたという容疑なんですね。本当に、これまであの100人近くですね、あの機動隊にですね、怪我させられてるんですね。その人たちは足首を折ったとか、それからあばらを折られたとかですね、それから、そんなような本当に、障害をですね、与えられていますけれども、それもですね、豊さんが訴えていたようにみんな、なんとかそれもですね、自ら引き受けてやり続けているにもかかわらず、防衛局職員が本当に怪我したのかどうかも分かりません。診断書しかないんですね。でその、現場のですね、映像とかですね、どうもないようです。で、みんなあの それで逮捕された6人もですね、やってないと言ってます。ですから、まあ、非常に本当に、まあ、ほとんどでっち上げじゃないかなというような事件です。でそれからその後ですね、今度、11月28日になってですね、また4人逮捕されます。で、それはですね、辺野古での容疑なんですね。もうみんなですね、そのあったことすら忘れるような1月の事件です。1月、もう 10ヶ月以上前の話で、僕 作った、辺野古というのが出てますけれども、ゲートの前に、ブロックを積んだんですね。でもちろんそれあの、機動隊にいる前で、まあ、積んでいたわけだけど、まあ、そういうことにはその当時はですね、何もなく10ヶ月になってですね、その容疑者ということで逮捕して、で、まあ、あのみんな皆さんですね、あの、まあ、こう10人をですね、こういう人というふうに見てみると、まあ、はっきりしているのは山下ひろじさんのように、現場の運動のリーダーです。あるいは現場の運動を支えている人たち、そういう人たちをですね、狙い撃ちにして今もですね、5人、交流し続けています。まあ、そういうようなことがですね、今、沖縄に、高江のですね、現場の運動にかかっています。まあ、しかし、沖縄の人たちはですね、
そういうことには屈しないということで、昨日もですね、まあ、高江の現場には700人県民が集まってですね、行動を続けているというふうに聞いています。まあ、いずれにしろ本当に今沖縄はですね、かつてない、その安倍政権のですね、弾圧にさらされています。でこれはですね、刑事弾圧だけではなくて大きな計り事がですね行われています。その一番大きな計り事は辺野古でのですね裁判ですね。で、今の辺野古はですね、工事が止まっています。それはなぜ止まっているかというと、今の小永県知事が、もう絶対に辺野古には新基地は作らせないという公約で当選をして、まあ、それを果たすためにですね、前の知事中山知事がやった埋め立てを総理、要するに海を埋め立てるかどうかは県知事の権限なんですね。で、小永知事が前の知事がやった埋め立て承認を取り消したんです。でそれに対して国は、その埋め立て承認を取り消したのは違法である、埋め立て承認を小永知事が取り消したのは違法だからそれをもう撤回しなさいという裁判を、訴えました。で、これがですね本当に国のですね計り事なんですね。で、この裁判をですね判決を出すのは、福岡高裁那覇支部というところです。そこの、支部長にですねその裁判を始める一月前に最高裁が、裁判官を送り込みます。でこの裁判官はですね、その、サンディスカーでですね今も農業を続けている農民から、その土地を取り上げる判決を書いた裁判長です。裁判官ですね。でその裁判官がですね最高裁から送り込まれています。でこの、裁判官はですね、相手側は国の法務省の訴訟を担当する総務局ということですけれども、その局長とその一緒になってですね、農民から土地を取り上げた判決を書いた人です。で片や、法務省の裁判を担当する局長で片や、高裁で裁判を書く裁判長、この2人がですね連絡を取り合ってですね、いるんですね。連絡を取り合って、まあその9月の判決まで、導いていくということをやりました。で結果は、まあその通りですよね。国を 120% 勝たせるというような、判決でした。で今これが最高裁判所に、行っています。でおそらくですね、その年内か、来年初めにはですね、判決が出ます。でこれも国が勝つでしょう。で、その後ですね、どうなるかといえば今度はですね、沖縄県知事の権限自体を取り上げるということに、進んでいくと思います。でこれは大執行裁判というんですけれども、県にはもう任せられない、国が自ら埋め立て承認をするというような裁判になりますけれども、これは1回で終わるとなっています。実際裁判1回1日で、これもですねおそらく国が勝ちます。なぜならこの裁判を出す裁判所一緒なの、また一緒、同じ人、福岡高裁那覇支部の支部長、名前だっけ、まあ、その人なんですね。ですから大きな計り事をしてですね今沖縄県の、抵抗を抑え込んでいるということが片や裁判で行われる、で片やですね、それに抵抗する県民は刑事弾圧で抑え込むということが行われています。で
このようにですね、本当に、沖縄県民厳しい苦しいところで戦い抵抗を続けています。がしかしですね、このことが、ほとんど全く、日本の人たちに伝わらない。なぜか、もうそれははっきりしていますね。マスコミが伝えない、で取材にも来ない。でもう最初に申し上げたように、今森の中で起こっていることは、マスコミは一人として、入ろうとしません。でそれからまあそれはまあしょうがないこともあるけれども、中央の、マスコミはほとんど取材に来ません。まあ、来るのは、報道特集の金平さんとか、もう本当に、限られた、それからまあ、これも TBS ですね、サンデーモーニングのスタッフとか、それぐらいですね。もうそれ以外はですね、全く来ません。まあ私たちの公共放送の NHK はですね、まあ、来るときはいつも、その国がですね、何かを、して工事が進みましたというときにしか来ません。で例えば、小長知事が誕生した、でこれで公約通りですね、もう辺野古の工事はさせないというふうに、するはずが誕生してね。でそうするとその時にですね、やってきて、いやいや、その知事は変わったけれども工事はまた再開されましたっていう動きに来るんです。そのようなことしかもう NHK は伝えなくなっています。もう本当に報道というよりも本当に広報ですね。広報の役割を、沖縄の報道で担っています。まあ、そのような中でですね、本当に日本の人たちにですね、物事が伝わっていかないというのが今の状況です。でやはりその沖縄の人たちは本当に頑張ってるんだけども、やはりですね、日本の100分の1 140万人の人たちなんですね。100分の1です。だから本当に今沖縄だけのですね、力で今の国を挙げてのですね、その語り事や弾圧にやっぱりね、打ち勝つだけの沖縄だけの力が足りない。で皆さん今法務省の中にですね、沖縄をどうやって潰していくのかということで特別なチームが作られています。チームがね、そこに誰がその沖縄を潰すためのことを考えていくか、現職の裁判官を50人ですよ、引き抜いてきて、それから現職の検察官を30人、の検察官30人引き抜いてきてチームを作っているんです。でどのようにして沖縄の抵抗を、与那覇県知事県政の抵抗をどうやって、その法的に潰していくかということを日夜研究しているんですね。でそこで出てきているのが、3月の和解、それから、さらにその違法を確認をですね、違法確認訴訟、それから最高裁に出さしてまた大執行裁判になるという、そういう手順ですね。そういうことをすべてそういったところで法的に細かに検討した上でですね、その沖縄県をそういった土俵に引っ張り込んでいくということが今行われていることです。ですから本当にものすごく大きなですね、企みが行われているというふうにぜひ理解していただきたいと思います。でそれはですね、なぜなのかということですよね。なぜこれほどまでの弾圧があるのか、それから、本来ですね、地方自治、それから県知事、民意というものを尊重しなければならないのに尊重しない、それはなぜかということですね。それは、その辺野古、赤江、ね、これ全部セットでですね、彼らがやろうとしていることだからなんですね。
一つはですね、まあ、アメリカにとっては、これは本当に自分たちにとってもっと基地機能を強化した新しい基地を日本に作ってもらうということですよね。で、今の高江で言えばですね、今からのこの前、高江、今まではですね、ヘリと陸上部隊の訓練しかできなかったんですね。ところが今回、今最後に出た海がありますね、あそこは今回、半分12月22日に返すと言ってますけれども、その代わりによこせと米軍が言ってきたんですね。で、提供されています。で、深い、かなり深い海なんですね。ですから軍艦があそこにやってこれるんです。で、軍艦から水陸両用戦車で上陸する訓練ができるんです。で、そのままオスプレイに乗るためにヘリパッドまで行くことができるんですね。ですから、これまでは陸と空だけの訓練だったのを、これからは海も加える。海と陸と空の訓練を一体化してですね、できるのが、今度の高江のですね、北部訓練所になるんですね。これはもう米軍と大変都合がいいことになります。で、まあ、ご存知のように、辺野古もですね、港ができますね。で、そうすると、これは今佐世保に置いてある水陸、強襲揚陸艦というですね、長さが265メートル、4万トンあります。ものすごく大きな、船で、まあ、簡単に言うとオスプレイを乗せたヘリ空母ですね。それがですね、辺野古の桟橋に着くことができる。で、そこにですね、オスプレイを乗せ、水陸両用戦車を乗せ、それから、兵隊を乗せ、そこには、カズナ基地と同じ、大きな弾薬庫がありますから、弾薬庫を乗せて、そこから、戦場に行くことができるというですね、非常にこれまでよりもですね、米軍にとって、利用価値の高い、基地ができる。それが辺野古です。で、まあ、米軍にとってはそうですし、それから日本のですね、なぜ、じゃあ何を安倍政権はやろうとしているのかということですけれども、安倍さんがですね、ワシントンに行って、まあ、ヘリテージ財団というのは、今のこの次のトランプの政権の、外交政策のですね、中心にいる人たちがいろいろですね、入っている財団ですけれども、そこで演説をしてきました。で、そこで、安倍首相が約束してきたのは、その南西諸島ですね、奄美、沖縄本島、それから、宮古、八重山、ここにですね、最前線基地を作りますというふうに約束してきました。で、今ですね、手がけているのは奄美大島にミサイル基地を作ります。から沖縄本島の南、宮古島にミサイル基地を作ります。さらにその南の石垣島にもミサイル基地を作ります。で、辺野古にはですね、日本の海兵隊を育てておいていきたい。ですから、ゆくゆくはその今、アメリカ海兵隊が持っているのと同じ、強襲揚陸艦も持ちたい。その調査費もつけて今研究中だということになっています。で、そこに載せる、オスプレイも買いました。から水陸両用戦車も買いました。それから今海兵隊と同じ訓練を海兵隊にしてもらっています。ですから、南西諸島がですね、最前線基地化します。で、米軍のではなくてですね、今度は自衛隊がその最前線で戦う体制を作っていきます。
ということを約束してきたんですね。ですから、今加盟は、どういうことをしてもですね、辺野古、それから赤谷、宮古、八重山にですね、基地を作るということをですね、本当に国を挙げてやっています。でこれが、まあ、できているということは、日本がですね、戦争の最前線を担うということに、まあ、なっていくことです。まあ、ですから今、沖縄の戦いはですね、これから日本が本当に、最前線基地を作ってですね、戦争に向かって進んでいくのかどうか、あるいはそれを拒否するのかという最前線にもなっています。まあ、ですから、まあ、県民もですね、ぜひ沖縄の人たちもぜひ日本の人たちにもこの戦いに加わってほしい、あるいは現場に来てほしい、いつも訴えています。まあ、そんなことがですね、今沖縄で起こっていることです。本当に日本本土にいるとほんのわずかなことしか伝わってきませんけれども、本当に大きな出来事が進行中です。まあ、ぜひですね、皆さんもっと、関心を深めてですね、まあ、沖縄と関わってですね、今の企みを抱いていく、そういうことに、まあ、ぜひですね、参加していただきたいなと思っています。沖縄戦いにおけるオスプレイパッド建設、これかなりよくまとまっていますので、沖縄戦いのことをもっときちんと知りたいという方はですね、ぜひ読んでください。それからもう一つこういうパンフレット、これは僕たちが、今年作った辺野古の圧殺の海という映画のパンフレットですけれども、これは映画のために作ったのではなくてですね、その後今それからこれから沖縄はどうなっていくのか、どう考えたらいいのかということを考えるために、沖縄の人たちにですね、指揮者友人たちに、書いてもらった、パンフレットです。例えばですね、今、2ヶ月拘留されたままになっている山城博司さんはですね、やっぱり 子どもの頃からどういうですね、沖縄を見て育ち、そこでどんな人生をですね歩んできたのかということを、切り書きにまとめてあります。それから今僕が話したような裁判でどういう企み事がですね行われているかということについては、その中曽根勇さんというこの人は沖縄でずっと裁判官をしていた人です。その人が、沖縄差別の集中的表現というタイトルになっていますけれども、その企み事について、書いていただいています。それから その南西諸島のですね最前線基地化についてはですね、どのように、それがどういうことでですね辺野古新基地建設と、まあ、どう関わっているのかということについて、夏の参議院選挙で参議院議員に当選しました伊波洋一さんに書いてもらっています。これ書いてもらった時はまだ元児童館市長という肩書きですけれども、今参議院議員で沖縄の風という、その会を作ってですね、井戸勝恵子さんと2人で、まあ、頑張っています。まあ、ぜひそれぞれですね、今それから来年にかけてどのようにですね沖縄を考えていくのかというところで書いてもらったものです。まあ、今のそれから来年の沖縄を考えるのに、大変考える材料になる文章を入れておりますので、ぜひご覧になってください。今日見ていただきました高い森が泣いている2、今週の土曜日17日から、ポレポレ東中野で、上映します。朝の10時40分からという回ですけれども、いろんな映画の後
ゲストに来ていただいてですね、今の沖縄についてのレポートもする予定です。で17日初日にはですね、ルポライターの鎌田聡さん、今日まだ、高江に行っていると思いますけれども戻ってきてですね、今の様子を鎌田さんの目から見て、どうだということを話していただきます。で2日目日曜日はですね、TBS の報道特集の金平キャスターにお越しいただいて、メディアから見たですね、あるいはメディアについてですね、沖縄から何どう見るのかということをですね話していただく予定です。でその後も毎日ですねゲストに来ていただいてやりますので、僕はホストでやりますけれども、映画と合わせてぜひその沖縄のことを、まあ、深くですね心に、刻むようなですね、そういった上映会にしていただきたいと思っています。ですので、まあ、ぜひこれチラシ受付のところに、たくさん置いてありますので、ぜひ配れるだけですねお持ちください。でも本当にもっと何百もいるというようでしたら後でお送りしますので、後ろにスタッフがいますので申し出ていただければと思います。高い森が鳴いているはですね、ぜひ、全国いろんなところで上映していただきたいということで、DVD の販売ももう並行してやっています。でこれは上映券付きで1万円です。で何人であろうと何百人だろうと、それから有料でねたくさんお金を集めて資金を作るためにも結構ですし、いろんな形で自由に使ってください。そういう DVD 作ってありますので、これ申し込み書皆さんにもお出ししてあります。で受付でも販売をしておりますので、まあ、よければ、まあ、ぜひご協力ください。それから、まあお願いの最後になりますけれども、圧殺の海、辺野古の高江、それから、宮古八重山含めてですね、沖縄の未来という、沖縄の道、沖縄の未来というですね、ドキュメンタリーに、まとめていきます。で、辺野古もですね、今週の来週からですねまた工事を始めるというふうに国は言っています。で、まあ、その辺野古を中心にですね高江のこれから、それから、宮古のこれからも含めてですね、皆さんにお伝えできるものを作っていく、その協力のお願いです。でいつもですけれども出来上がった、その作品の DVD を差し上げますし、それから一番最初に作りました、圧殺の海というですねDVD もお礼に差し上げるようにしておりますので、ぜひご協力いただければ嬉しいです。よろしくお願いいたします。ちょっといろいろとお願い長くなりましたが、これでおしまいです。それではこれで終わりにしてですね、まだ、日曜の夜ということでもありますけれども、まだ早いですので、まあちょっと今読んでいいかなというふうに思ったりもしているので、割り勘ですけれども、まあご参加くださる方はご参加ください。それではこれで、終わります。ぜひ多くの人に明日もやりますので、それからこれこれでもやります。ぜひ多くの方に、お使いいただければ嬉しいです。よろしくお願いいたします。これで終わります。もううんまあ、思いなんかをぶつけていただけたら、ね、だからもうとんでもないで、もう十何年辺野古には通い続けてて、2004年から、うん、だから通い続けて、ね、なんていうかもう人事ではない、自分の中に辺野古があるっていう感じで、うん、沖縄の問題とか思ってないからね、自分たちにもう全国の国の問題と思ってるから、うん、やっぱり一人でも多くの人にね、うん、沖縄に目を向けてもらって、メディアがほら全然もう今ダメだからっていうところで老体に鞭打ってまあだからこっちの人こそやっぱりもっともっと頑張んなきゃと思うけれどもね、一生懸命ね言って
するんですけど、メディアの問題よね、やっぱり。いや、それメディアだけでない、ね、ないけどね、やっぱり安保体制の中にあるようにしてる日本人、こっちの日本人の問題、うん、日本人って沖縄の日本人ですけどね、っていうところすごい矛盾あるけど、まあ、自分たちはまあできるだけ自分自己満足でもないんだけど、あの、まあ、現場を見て現場に行くということがやっぱりこの目で見て、それを帰ってきて、まあ、少ない人たちでもこう伝えてるのが私たちの役。あと山登ってなんとかとかはもうできないからね彼女はちょっとやってたりしてるけど、ちょびっと今日も出てたらしいけど、パッと通りくるわかんないごめんね、いや、うん、こちらのお人はい、スケートにあ、すごい、かしこまりました。昨日もあれに来て、行ってたよ、あの、夜音に。あ、そうなんですか、うん、寒かった。スケートって羽生さん、ね、そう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 三輪やった。ちょ、お寒いのですけど、どうも、ね、お引き止めしました、ありがとうございます。ちょっとこのチラシから、高い森が鳴いている2、東京ポリポリ東中野で12月10日、12月17日より公開になります。またですね、12月10日からは沖縄の桜坂劇場で公開しておりますし、12月24日からは、大阪のシアターセブンでですね、順次公開で全国でありますので、ぜひですね、劇場にお越しください。またですね、完成して間もなくの公開となります。宣伝も皆さんのお力が必要です。ぜひ、チラシ配りやですね、口コミ等、ぜひ皆さんのお力をお貸しください。どうかよろしくお願いいたします。